はい、全くね、脳腫瘍でやってますんでね、わかりませんけど、ね、これが良くなるんと思うんだけどね。こんな感じですけどね。青い、お酒よ。手前から回ってみるか。何にもないか。何にも変えたものがないね。こう見るか。何もないです。これが4号分のはずやけどね。まあ、こういう興奮と思いますけどね、これね。何も変えないか分からんけど。ね、何にも変えてないもんね。この感じはもう興奮やね。興奮しかないね。お、なんかある。何か書いてあるんだけどね。史跡公園。国の史跡だと。公園になってるね。爆屋古墳。古墳だよね、やっぱりね。4号墳って書いてあるんだよ、何だろうね。あ、ここ書いてあろ。4号墳って書いてある、そのちょっと先ちらっと見たんだけどね。いや、書いてないね、これにも。何にも書いてないね。馬さん公園やって。はい、公園でございました。馬さん公園。古墳やって、これ。ね。古墳でございます。中も入れます。中も入れます。行ってみましょうか。地図で見るとね、4号墳って書いてあるんだけどね。国の史跡の割にはね、全然入れますね、なんかね。ね。4世紀か、5世紀か、それぐらいで書いてあるけどね。悲しいかな、日本にまだ文字がなかったらしいんでね。残ってないんですって。文壇がね。お、こっちもあるぜ。これは、この形は見た感じ前方後円墳やけどね。どうなんでしょうね。それか総墳やね。まあ、どっちがですか。山が2つあるんでね。山がこうね。あれが高塚古墳かな、正面が。お、ここ山の頂上やけど、何を、あら、何にもないぞ。ほらほら、はいはい、こんなことなってんねんな。はあ、やっぱこれ、普通もともとこういう山があったのかもしれないね。山の上に古墳をね、作った可能性もある。こんなんです。ということは回れるんかね。こっち行けるな。おいおいおい、名前がよろしいな。馬さん公園だっけ。馬の背をイメージしてか。そうかもしれんな。使っているような感じか、これ。ちょっと危ない、左が行こうか。あれ、いつやったか、2、3日前はソニー公園でね、こけちゃってね。あれ、こけて、寒いから、空気乾燥してるから、すぐ乾燥してね、もうベトベトになったから、すぐ乾燥して、もう取れへんねん、土がね。それで川に行って、洗ったんだけどね、次から、ね、ズボンが履かれへんから、大変ですよ。
ね、ほんまに。それで腰にね、膝掛け巻いてね、回ってたんやけど、どこ回ったな。まあ、暖房もあったんや。まあ、かなりみんな見やはんねんな。でも、次からやめて。こんなんですわ。これ4号分なんですけどね。ここからは入れないか。ここね。まあ、そこに遊歩道があんねんわ、そこにほら。これ誘導、遊歩道や、これ。これ。ちょっとわからんかったな。はは、なるほど。そういうことか。ここからね、ここが見えますわ。次の季節にしては緩いですね、感じがね。大体入れようしたいんですよ、大変なことね。はいはい、4号を一周回ってみました。